夜が怖い。私は時間を大切に二人で生きていきたいと思っています。今さらこんなことを言うのも恥ずかしいですが、やっぱり沢子は私にとって唯一の女性なんだと改めて実感しています。いかがでしたでしょうか。雄一郎さんのお話でした。ぜひ感想をコメント欄に書いてくれると嬉しいです。